カデットクラスの予選ヒートに進めてまいりましょう。フォーメーションラップ整えてまいります。より多いこの予選レースがあるレース、予選第2ヒートは着順ではなく予選第1ヒートのベストラップ順ということになりますので、先ほどの結果からは大きく異なる順番でのスタートとなります。先ほどトップチェッカーを見事飾りました松井沙羅はなんと4番手からのスタートということになります。さあそんな中、諸住蘭切る隊列、ちょっとペースが速いか。スローダウンの看板が出されますが、ここはやはりスタートリレーとなりました。ペースが全体的に速かった諸住蘭はどうでしょうか。まだそこまでレース経験がなかったはず。昨年は全国には出ておりますけれども、それでもカート歴としてはそんなに長くないドライバーだったはずです。さあその諸住蘭が先頭、もうポジションからのスタート、隊列を緊張しながら引っ張っているということなんでしょうか。その割にヒーティングをしまして余裕があるようにも見えます。さあ今度はペースを落としてスタートしていきたい諸住蘭。その隣にはチダリュークです。隊列が今モナコに入っていく。ペースはやはり速いが先ほどよりは遅いでしょうか。どうか。隊列が今立ち上がってまいりまして、ブラックアウトレーススタート。諸住がトップ。そしてそのインサイド飛び込むが、いやここは飛び込めない。あとちょっと接触がありましたか。さあコースに残っているのは4台1台、コースアウトしている様子です。いないのは誰だ。松井沙羅がトップです。さあこれで松井沙羅がトップでオープニングラップ戻ってまいりまして、松井沙羅がトップ、2番手には千田龍空、坂井龍太郎が3番手、4番手西山雄星、諸住蘭がいません。さあ諸住蘭が、あこれはマシンを降りておりますね。1コーナー立ち上がりのところ、ちょうど日陰になっているところですが、ここでドライバーはマシンを追いました。諸住蘭、さあこうなるとコース上にとどまるのは4台です。さあ4台の中で今トップを走っているのは松井沙羅だ。やはり松井沙羅、この勝負強さがあるんでしょうか。さあ松井沙羅の後ろ、千田龍空、坂井龍太郎、三山雄星、諸住蘭がここでいなくなってしまった。予選第2ヒート、おそらく今のはプッシングがあったかなというところですが、さあ諸住蘭がまずはこの予選第2ヒートから落ちまして、残っているのは松井沙羅がトップ、2番手の千田龍空、引き離しながら現在トップ走行中です。そしてその千田龍空の後ろには坂井龍太郎。さあ坂井龍太郎は今日はペースが上がってこないなという印象がありますが、どうでしょうか。だんだんとペース上がってきたということなのか。現在3番手、そのすぐ後ろには三山雄星。坂井龍太郎、タイムとしては49秒フラットまでやってまいりましたので、ペース上がってきたかなという印象はあるんですが、それでもトップの松井沙羅は48秒873というタイムを出しておりますので、まだ少しタイム差があります。さあこうなると松井沙羅が逃げる形、2番手は千田龍空、
まあ、リュークはこうなると後ろから佐藤雄太郎が迫ってくるという形の展開になりそうです。今リュークと雄太郎の差、タイム差がコンマ1から2ほどありそうなところですので、いやそこで三山雄星が上がってきました。4番手から三山雄星上がったんですが、6コーナーモナコで酒井が返しました。これで3番手も酒井雄太郎が変わらず、三山雄星は4番手です。松井沙羅はこのままこの差でしたら逃げ切りということになるでしょう。他のドライバーも松井沙羅のタイムに追いつくことができません。2番手の千田龍久もタイム上げてまいりました。48秒891ということで、48秒台にねじ込んできた千田龍久、久々の走行のはずですが、タイムはいいタイムが出ている千田龍久、このまま2番手でチェッカーを受けることができるんでしょうか。さあ3番手争い、この2人がガチガチとやっているので、千田龍久が逃げ始めている、そんな状況もありそうです。三山雄星と酒井雄太郎、今6コーナーで少しマシンをお互い当てながらもバトルをしておりました。さあその酒井に対して4番手から三山雄星が1コーナーインサイド飛び込んで前に出ます。これで3番手が入れ替わる。3番手が三山雄星、4番手に酒井雄太郎です。周回は松井沙羅が5ラップ走行終了で6ラップ目戻ってきて7ラップ目に入ってきます。さあ3番手争い、三山雄星と酒井雄太郎、3番手争いが少しハラハラする、お互い熱くなっている、そんな感じがしますけれども、現在3番手には酒井雄太郎が上がっておりまして、そのすぐ後ろに三山雄星、おそらくお互いのことをかなり意識している。もう前の2人はかなり遠くまで行ってしまいました。トップの松井から千田龍久に追いつくことは厳しい。そうなると酒井龍太郎、三山雄星、お互いの前でチェッカーを受けたい、第3位のチェッカーを受けたいということになるんでしょう。この2人やはりバトルしながらということですので、レースペースは落ちている。さあ一方松井からは48秒6というのを安定してタイム出しながら走っております。千田龍久も一瞬48秒台ねじ込んできたんですが、今ここで49秒台で走っているという状況、2番手の千田龍久です。そして3番手には今三山が前、その後ろには酒井雄太郎、しかし中央を追うごとに順位を入れ替えながら走っておりますので、この2人は最後どちらが前でチェッカーを受けるかまだまだ分かりません。実力は拮抗というところでしょうか。さあ三山雄星はこの新東京サーキットはそれほど走り込んでいるドライバーではないはずです。今年初参戦ということになるのではないでしょうか。さあこの三山雄星が昨年1年間この新東京サーキットで戦ってきた酒井雄太郎に対していいバトルを見せてくれています。今三山雄星が前3番手、その後ろには酒井雄太郎です。そんな中松井沙羅は自己ベストを更新しながら走っている48秒522。2番手の千田龍久は49秒フラットですので、2番手のドライバーをベストラップで言いますとコンマ3秒、今の周回で言いますとコンマ5秒離して走っているのはこのトップの女の子ドライバーの松井沙羅です。さあ周回は今9ラップ目戻してまいりまして、ファイナルラップに入っていきます。松井沙羅からファイナルラップに入っていく千田龍久も今ここでファイナルラップに入っていきまして、3番手はまず酒井龍太郎が前でファイナルラップに入っていきました。そのすぐ後ろには三山雄星。さあこの3番手一周後にはどちらが前にいるんでしょうか。酒井龍太郎が現在3番手、三山は仕掛けるとしたらやはり6コーナーでしょうか。
しかしこの6コーナーからモナコに返してクロスで返していくのが坂井雄太郎、非常に得意なところでもありますと思いましたが、三ツ山雄星が6コーナー飛び込むに至らなかった。そんな中、マテイサラが今トップチェッカー、予選第2シート、トップチェッカー松井空、2番手は千田龍空、3番手には坂井龍太郎、4番手が三ツ山雄星ということになりました。